ではグラスは手元にありますでしょうか。じゃあこれからもジャミの発展を祈りまして、3周年おめでとうございます。乾杯。大きな拍手でそれでは紹介したいと思います。マカラニアハそして金武勲アハ楽しんでいってください。リバーブオン多めハワイアンのスラッキーギターのマカラニです。